うございます。ただいま8時42分前回同様8時45分付近に無事に到着しました。あ、そういえば前回と変わった点があります。何でしょう？お洋服です。はい、服変えました。かわいいありがとう。前回から変わったポイント、パート2、ちょっと可愛いマスキングテープになりました。本当だ。前回はさ、なんか余裕がなかったけど、今日はもう3回目ということで、前回より余裕のある映像をお見せできているのではないかと思うんですが、どうなることでしょうね。おはようございます。おはようございます。よろしくお願いします。ちょっと準備とかまたさせていただいてよろしいでしょうか？はい、はい、お願いいたします。現在9時20分ですね。もう余裕。ただいま10時半過ぎなんですけど、この前はね通ってなかったんですけど、ここのなんかスペースを通って舞台裏、舞台袖に行けるということが判明したので、今ちょっと初めて通ってますけど、今日はちょっともう余裕です。でも余裕やと余裕でまたなんかちょっと心配になるっていう、この心配性なんですけど、なんか起きてもきっと2回目やし、スタッフさんもみんな2回目やし、多分大丈夫やろっていう感じになってます。はい、もう今多分やることは全てやったのではということで、私は控え室という名のこのカーテン1枚で仕切られたところに戻ってきました。オンラインコミュニティでもね、皆さんの今日出演の方がなんかドキドキしますとか言って書いてくださってて、私も緊張するなみたいな、でもそれをこう受け止めて全力で応援したいなっていう気持ちに今なっております。今日も皆さんと楽しい、そして心の動く音楽会を作っていきたいと思います。ありがとうございます。大丈夫そうですか？はい、わ、はい、かりました。はい、はい、マイクテスト終わりました。この映像は多分今外の皆さんのところに流れてると思います。このロビーのところに流れてると思います。流れてると。はい、はい、多分大丈夫です。バッチリ。じゃあ空調とかもしあれやったら連絡して。 OK です。じゃあ開場します。はい、お願いします。はい、開場します。しました。お疲れ様でした。お疲れ様です。ありがとうございました。皆さん本当に素晴らしい演奏を今日もたくさん聞かせていただきました。今日のスタッフのさっちゃんとみおちゃんです。ありがとう。お疲れ様でした。めっちゃ行動を整えてくれてます。ありがとう。ただいま5時55分でございますが、無事に終演いたしました。パチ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 。帰りにね、せっかくなんで、まあ、カフェとかちょっと寄って帰ろうみたいな感じで言ってたんですけど、今二子玉川というね、ステーターが役になるのかな、そこら辺を通っているんですが、その辺のカフェに行こうと思ったらね、まさかの大渋滞で
どういうことと思いながら突き進んでおりましたらですね、なんと10月21日この日は世田谷多摩川花火大会らしいです、イエーイということで、めっちゃ人多いし浴衣の人いるし、どういうことと思ったら花火があるみたいなんですね。6時から花火が始まるということで、せっかくこんだけ渋滞の中帰ってるんやったら人花火ぐらい見たいなということで、あと2分ですね。皆さんにもちょっと花火のね、少しでもちょっと映像撮れたらいいんですけど。6時です。あ、6時です。来た？来ない、花火始まらない、来まへん、いか左か、花火始まりまへん。あ、始まった。あ、来た来た、あ、来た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 、あ、すごいすごい、一番いい場所じゃん。今年初花火です。いや、すごい、近っ近っ、すごっ。はい、ただいま渋滞に巻き込まれながらも無事帰宅いたしました。ということで、改めまして皆さん、10月第1回お問いのち音楽会にご参加いただいた方、そして応援してくださった皆様、本当にありがとうございました。ご参加してくださった皆様はもちろんなんですけど、スタッフさんとかもちろん夫もそうですし、本当に一人ではもう絶対に作り上げることができなかった音楽会になったなというふうに思っております。心から感謝しています。今日の追加公演は、一度ちょっと抽選で漏れてしまった方に向けて応募させていただいたんですけれども、それでも2倍以上確か倍率があったと思います。まあ、今日だけではないんですけれども、今日もいろんなそれぞれの形で音楽と関わっていらっしゃって、向き合っていらっしゃる方がたくさんいらっしゃって、そういういろんなお話を直接お伺いすることができて、私としてもすごく貴重な経験となりました。本当にいろいろいらっしゃって、初めて舞台に挑戦される方もいらっしゃれば、本当に何十年ぶりなんですっていう方は今回たくさんいらっしゃいました。で、あと何かこう故障など手に、まあ、私と同じようにといいますか、まあ、長年悩みを抱えていらっしゃる方もいらっしゃったし、本当に様々な形で音楽に向き合われて、そして真摯に向き合った結果の今日の舞台での演奏を聴かせていただいて、本当にこう心が揺れ動く瞬間がたくさんありましたし、美しいなって思う瞬間も本当に数えきれないくらいたくさんありました。音楽を人生の一部にするっていうのは、本当に私自身もその音楽に何度助けられたかわからないし、でもその分音楽でつまずいたことも何度もあるんですけど、やっぱりその素晴らしさって何物にも変えがたいし、そういうことをいろんな方に伝えていけたらいいなっていうふうに思っていて、そういう活動とか、何か自分が音楽のためにできることとか、音楽を趣味として楽しんでいらっしゃる方のために何かできることがないかなっていうふうに探して、今回の音楽会を思いついたわけですけれども、まあ、そういう誰かの何かのお役に今回の音楽会が役に立てていたらなというふうに思います。これからも私は音楽を趣味で楽しむ皆さんの一番の味方でいたいって思いますし、音楽に対するモチベーションがアップすることとか、音楽の素晴らしさをちょっとこう噛み砕いてお伝えしていったりとか、なんかそういう活動行動を、まあ自分のできる範囲にはなるんですけど、していけたらいいなっていうふうに思います。皆さんの生活の中にちょっとでも音楽、クラシック音楽が身近な存在としてあり続けていただけたら、私はとっても嬉しく思います。今回本当にいろんな嬉しいご意見もいただいて、まあ、正直準備はめっちゃ大変でしたけど、やっぱりそれでもやってよかったなっていうふうに思います。で、第2回を3月に大阪と東京で予定しておりますので、ぜひまた皆さんと、今回の第1回とはまた違うメンバーになると思います。今回のはもう絶対今回しかできなかった音楽会だと思うし、また新しい第2回音楽会、皆さんお一人お一人と集まって、そしてどこにもない一期一会の音楽会を作れたらいいなと思っております。で、正直ですね正直な話、第1回の時はすごくたくさん応募をいただいてですね、倍率3倍以上だったので、やっぱり第2回もすぐに
そのやっぱり漏れてしまった方がいらっしゃるので、そういった方にぜひ音命音楽会の舞台で演奏していただける機会をというふうに思って第2回をすぐやろうっていうことで思ったんですけど、今のとこ結構お席余裕あるかなと思います。今のところですけれども、まあ、まだちょっと募集期間11月4日までっていう風にしてるんですけど、まあギリギリまでどうなるかわかんないですけど、ぜひご検討いただいてる方はお申し込みいただければ、お目にかかれる機会があるかなという風に思います。でもしこう言っていても前回もそうだったんですけど、ちょっと終わりがけに結構応募がバーって来たので、もし抽選になってしまった場合はすみません。で今回も平等に第1回にご参加いただいた方ももちろん同じだけのチャンスがあるようになっていますので、もしそうなった場合は抽選というふうになりますけれども、いやでもこの感動というか、その音楽に対する皆さんのストーリーとか音楽の裏側にある生活とか、そういったそれぞれの人生が交わる時間っていうのが本当になかなかない貴重な舞台、貴重な時間だなっていうふうに改めて感じました。なのでぜひ自信を持ってまあ1回目はちょっと自信がなかったんですけど、2回目はきっと自信を持っていい音楽会に絶対なるっていうふうに言い切れると思います。もちろん私だけではなくて皆さんのお力をお借りしてですけれども、きっと一期一会の素敵な場になると信じていますので、第2回音命音楽会もぜひ皆さんご検討いただければと思います。参加資格っていうのは特になくて、私の思いとしてはレベルとか演奏歴とか音楽歴とかどれだけ勉強してきたかとか、そういうことを本当に取っ払ってプロを目指す人がご参加いただいてもいいですし、ちっちゃいお子さんもご参加今回いただきましたし、趣味で長くされている方も初めて舞台っていう方も、そういう音楽歴関係なく、そして誰と比べるわけでもなく、ご自身のそれぞれの目標を持って舞台に挑戦していただく、そしてみんなでそれを見守って応援して温かい拍手でエールを送る、そういう温かい音楽会にしていきたいです。なので一つだけ言えるとしたら、自分さえ弾けたらもうそれでいいとか、なんかこの人の演奏はここがダメでここがダメで、この人の演奏はこういうところがダメでとか、人の悪いところを見つけるのが得意な方とか、そういう方はちょっとすみませんがご遠慮願います。なので今回音楽会にご参加いただいた方で、周りの友達にも紹介していいですかとか、案内していいですかっていうお声非常にたくさんいただいておりますが、ぜひぜひ大切なご友人やご家族にご紹介いただければ私もとても嬉しく思いますし、こういうクラシック音楽を愛する人たちの温かい輪がどんどん広がっていくように、私もできることはさせていただきたいですし、そういった活動を今後もしていきたいなというふうに思っています。で今回の反省点というか、ちょっと改善したい点っていうのが、やっぱり私一人で皆さんと連絡を取ることによってかなりの大変だったっていうのが正直なところです。皆さんにお返事したいんですけど、なかなかそれが叶わずというか、絶対に返事しないといけないものはもちろん返信しますけども、ちょっとミスも増えてしまう。でも誰かを雇うと、それはそれでまた皆さんにこのご参加費ではちょっとご提供できなくなるっていう、そのジレンマがあるので、まあ第2回も一応この形で私一人でやり取りしようとは思っているのですが、お返事する日にちを決めようかなというふうに思っています。今までは一応私なりにちょっとできるだけ早く返事、遅くなってしまったこともあるんですけど、返事を早くしようとかいうふうに思ってたんですけど、まあ自分の中で例えば週に1回だけとか2回だけとか、支給でないものはそういうふうにさせていただけたらなというふうに思います。であとメール、絶対もう全員メールにしようと思います。メールアドレス1つと LINE が2つあったので、ちょっとどこに何が来てるかっていうのが自分の中で混乱してしまって、情報にアクセスするのが難しくなってしまったりしたので、今回はメール1個で統一したいと思います。なので必ずメールアドレス、また新しく作りました音命っていうアドレスから必ず連絡が届くようにだけしていただければ幸いです。詳細は概要欄の方にリンクを貼っておりますので、そちらからぜひ、全てお読みいただいた上でお申し込みいただければ嬉しいです。ということで10月、まだ21ですけれども、音命音楽会第1回完走いたしました。
成功とさせていただいてよろしいでしょうか。よろしいでしょうか。聞き返されたよろしいでしょうか。私の性格上イエーイって両手放し喜べない性格なので、あこういうとこあやったかな、こうやったかなとか反省するタイプなので、今日だけは成功してイエーイっていう感じで夜を迎えさせていただければと思います。ご参加いただいた皆様、ご協力くださった皆様、本当にありがとうございました。また3月にお目にかかれること、とっても楽しみにしながらまた準備を進めていきたいと思います。私もたくさんのご応募楽しみに待っております。ということで、皆さんの生活の中に、身近なところに音楽が楽しく存在し続けますようにと願いながら、今日の動画を終了させていただきたい。かんだ。今日の動画は終了させていただきたいと思います。本当に皆さんありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。おやすみなさい。ありがとうございました。